真似とかをマネージャーさんにしてドッキリなんか翔さん近くにいる時にとんでもない声で「フレクション!」って言ってこうなんかびっくりさせるっていうドッキリ一時やってました。できんの？リアルなくしゃみの真似ができるってこと？そうですね。やってみてほしい。いつですか？今。恥ずかしい。私これ撮られるの楽屋の中での小ネタだったのでこれ出したら私も知らないそのコメント。嬉しい。ちょっと聞かせて。本当ですか？フレクショリアルだね。ちょっとまさかこんな生配信でやると思わなくて一気に心拍数上がりましたありがとう。でも上手。ヨダちゃんってさ、犬の真似とかもさ、うまいじゃん。なんかそれ系だよね。犬の真似、くしゃみの真似がなんか同じジャンルだった。確かになんか動き系は苦手なんですけど、あ、そうなんだ。声で頑張りたいな。うんうん。